いつも動画をご視聴くださりありがとうございます。今回は半丸つなぎの刺し子付近を制作していきます。よろしくお願いいたします。はい、途中までもうね準備をしておりました。今日は半丸つなぎの模様を、下準備済みのさらしに書くところまでやろうと思います。ではまずここからは半丸つなぎを選んだきっかけを話そうかなと思います。はい、そちらはこの刺し子の基本の本に載っているからです。私は、こちらの本が好きなので、この本に載っている模様を順番に、いつかね全部やれたらいいなっていうふうに思って進めています。で今回は順番通りにやっていった中で半丸つなぎだったので、こちらの模様を選びました。これなんですけどね、はい、工作用紙にも書いてあるんですけど、なので模様についてのこと、あとサイズだったりはこちらの方を、見ていただければと思います。はい、ではここからは使う道具の話ですね。まずは、今回はこの辺りをね毎回書くときこの辺りのペンを使ってるんですけれども、メインで差し子する部分はこちらの水色の水で消えるタイプのペンを使おうと思います。ガイドライン線はこちらの、自然に消えるタイプのペンになります。あとは何センチっていうところで、ちょんとチェックを入れるのをこちらのフリクションファインライナーを使っていこうと思います。そのように使い分けをしています。あと定規ですね。こちらはただ今日は実際にこれはもう使わないかもしれないですね。ガイドライン線を引くときにこちらの定規を使うんですね。今日はねガイドライン線までもう引いた状態にしていますので、はい、さっきまでこれを使ってましたということで、紹介いたしました。こちらのねここまで書く流れについてはまた後で話そうかなと思います。その他にはあとは、私写したりするので、その時にこの重りを置いたり、あとは4つの、端をこのテープで留めたり、マスキングテープと、マスキングテープカッターですね、これで、留めたり切って、そして留めたりしています。よく私これ模様をね押さえる時はなんとなく柄は和柄刺し子っぽい柄を選ぶのを好んで選んで使っています。そしてあとは、今回使うさらしですね。これ全体的なサイズとしてはだいたい 34×34 の下準備済みのさらしになっています。そしてあと工作用紙ですね。完成形はこういう感じになります。はい。でもう一旦私こちらに書いて練習してみたんですね。でこれを写す後で見ていただきますけれども、さらしとさらしの間にこう入れるような感じでセッティングはしますけど、厳密になんかこれを写すっていうよりはなんか目安にするっていう感じですね。はい、そのためにあらかじめ準備しておきました。やっぱり初めて描く模様だし、こうやって動画を撮りながら描いていくので、私はやっぱこの工作用紙に一回描いてそれを写すっていうのを方法を比較的とっています。なので、刺し子の基本の本をなんてね言ってるんですけれども、書き方とかその辺はもうなんかいつもこういう感じでやってるっていう自分のやり方でやっていたりとかしますので、あくまでこう模様を参考にしているっていうことでこちらの本をご紹介いたしました。はい。あとは工作用紙あと型紙ですね。今回曲線の模様になっていますので、こういうね円の型紙が必要になってくるんですね。で今回はここの曲線の部分のサイズが2種類になりますので、大きな円のサイズと小さな円のサイズで
でこの辺も何センチ何センチっていうのは今回は刺し子の基本と同じサイズで私準備をしています。でこれもうなんかこの模様を描くために準備したっていうよりはもうあらかじめ私作ってるんですよね。定番っていうか、大体これくらいの円の使うだろうみたいなことをあらかじめもう切っておいてるのを何枚か準備していて、一番大きいのこれ8センチ、ただこれ袋に入りきらないだけであって10センチっていうのも持ってますね。はい、であとそれ以下のもうちょっと小さいね5センチだったり4.2は何で使ったんだろうな、何かで使ったんだと思います。4.5とか4とかで、これ一番ちっちゃい3とあと6ですね。はい、でサイズはバラバラですけど、でも必ずここだけ統一してるっていうのはこの真ん中の部分を濃いところなんて言ったらいいんだろうな、これ切れっ端なんですけれども、この工作用紙のこれ切れっ端なんですけれども、この十字線ですね、これのここをコンパスで取る時に必ずこの濃いところの線を中心にして円をぐるっと描くっていうようには必ずしています。コンパスですね。そうですね。これも一応使う道具の中に必要でしたね。もう切ってあったから必要ないかなと思ったんですけど、でもこっから準備するとなるとこれコンパスなんですよ。これね、これいつも使う時にね、これどうやって開くんだっけっていつもね悩むんですけど、なんかいつ買ったんだろうな、文房具屋さんでシュッとしててこれ収納しやすいみたいな、なんかボールペンみたいな感じだなと思って、でこれがだからこうなんだなキャップあんまり使わないからねいつも悩むんですよ。あれでみたいな。でこれがキャップでここがもうね、だからシャープペンみたいな感じになってるんだな、ここが。でこっちが針になっていて、こっちがもうシャープペンの先みたいな感じになっていて、これ芯どうやって入れるんでしょうねそこまで芯を補充したことがないから分かんないけど、はい。でこの針の部分をこのね濃いこういう十字線に合わせて、で何センチって合わせてこうやってぐるーんとやってっていうので作るっていうのだけは統一してます。ここがね、これはやっぱりガイドライン線に合わせてこうやって型を置いてぐるんぐるんってすることがあるから、案外このね線がねポイントになってくるんですよって思ってわざと、はい、私はこういう型紙を作って毎回、はい、ちょっとねなんかこの辺がちょっと滑らかじゃなくなってきたらまた作り直してみたいなことでね、はい、繰り返し簡単に作れますからね、この辺はね工作用紙があれば。だからさっきのこの切れっ端もちゃんとね取っとかないとね、ここから取れますから、また型が取れますからね、これも大事です。大事に取っておいております。はい、今日これ使うのは後で使うのこのこれとこれ使うからちょっとね脇に取っておきまして、こっちはしまいますね。はい。ではだいたい使う道具はこんな感じでしょうかね。はい。もしね追加であったらまたね途中でお話ししようかなと思います。ではここからはざっくりとした流れですね。はい、模様を描いていく流れをお話ししようかなと思います。さらしに関しましては、ここは毎回いろんな模様で模様を描くとき説明してるので、いつもこの辺はもう簡単にお話ししています。私の仕立て方っていつももう同じパターンなんですよね。一箇所だけここだけ一箇所だけ縫い合わせていますね。でこっちはただただ折っているだけっていうことですね。で
さらしの幅ですね。さらしの幅はもうこれは買ったままの状態を利用しているっていうことです。ここではね切らないんですよ。もうここ硬くなってるからこれ以上ほつれてこないからここを利用してるんです。でこの幅が私34センチで準備してることが多いのでだいたいこう34、そしてそれに合わせてこちら側も34で、作ることが多いです。なのでここを縫っているのであと刺し子模様はね模様を描いて刺し子していってで刺し子終わったってなったらその後にここを閉じる必要がないんですよ。これの仕立てだともうこれ以上ほつれてこないから、あともうほらここの外枠でもう縫い合わせてるから最後に閉じたりとかする必要がないので私はこの仕立てを好んでやっています。で、その仕立て、準備済みのさらしにまずはですねざっくりとした流れで言っていくんですけど、だいたいこの半丸つなぎだけでもなくても私模様を描くときは最初はこの4つの、中心点を取ります。4つの辺の中心点だからここからここの中心点、ね、定規で測ってここからここの中心点ね、これの4つを取ります。4つを取ってこれですね、こういうね工作用紙私持ってて、これを間にこう入れ込んであげることによってここに、ね、合わせるんですよ。でこれで結局何ができるかっていうとここのね角を取るんですよ。ここの角を取ることができる。でこの辺はもうやってしまっているので前の何か、前だったらなんだろうな桔梗朝の葉とかそういう模様を描いた時の何かリンクを貼っておきます。毎回これ同じのでやってるので、それでまず4つのこの中心点を取ってさっきの型を入れてあげて4つの角を取るんですよ。12344で4つの角を取るとこの角を線引いていくと外枠の線ができるわけですよね。でその後に、外のその線ね引くのはいつでもいいんですよ。とにかく点を打っておけば最初だろうが最後だろうが外枠の線はね引くことができる状態になってます。で今回ガイドライン線をね最初に引いていくので、同じ感覚でこう引いてってるんですけど、これが私例えば定規合わせて何センチでこうね点点点点点点ってやってこう振っていくことも可能ですけど、なんか同じこれとねたまたま同じ感覚の模様がこれであったんですよ。ヒヨクイゲタヒヨクイゲタヒヨクイゲタで私多分これよりも大きいサイズでも模様持ってますけど、これのヒヨクイゲタのこの直線のちょっと斜めも入ってますけどひよく入れただからでこのね斜めも入ってるけどこのまっすぐなここがちょうど私が今回引きたいのと同じこのサイズ感覚なわけですよ。だからこれをここのねこれ筒状になってるからここの間にスススッと入れてあげてこうやってね入れてあげますね。これ間入ってます。間入ってるからこう透けて見えるんですよね。それでさっきここのね中心の点とかあと角をもう打ってる状態にしてるって言ったんですけど、それをこの型に合わせるんですよ。合わせて今合ってる状態ですね。はい。でこれでこう重り乗せてマスキングテープでこうね固定してあげて、そうすることによって別に何センチ何センチでちょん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 ってやんなくてももうこのままこうはいピーピーピーってもう引いていけばいいんですよ。こういうのがね私何枚もこう過去の他の模様でね描いてきたものあるので、あれこれ使えそうじゃないみたいなのあったらこういう風に使うんですよ。でその方がこういう風にこうビターンってなるから、あともうなるべく触んないようにしてこう引いていけばすごい目安になって楽なんですよね。そっちの方が楽。
なのでそれを活用してここまで線を引きました。でこの紫の線をこちらのペンで引きました。なのでここの紫の線はこう日数が経つにつれてだんだん消えてなくなります。まあ差し子終わる頃には確実に消えているでしょう、多分ね。で、こちらが水で消えるタイプのペンなので外枠だけは水色になってるんですけど、これで引きました。はい、で、ここまで準備をしたので今回は実際にやっていくのは、ここから型、さっき取ってたこの型ね、この型使ってここから線を引いていくのを実際にやっていこうと思います。はい、ではまずはこれね、はい、これなんですよ。これを今度ね合わせていきます。だからこれとこうガイドライン線引いてるから、あとさっきの刺し子の基本の模様をにらめっこすれば別にこうやってあとはやってもいいんですよ。こうやってくるんくるんってその正確な位置のところに合わせてやっていけばいいんですけど、まあそうやると多分私は今回は自分が一人でやるんだったらそれでいいと思うんですけど、動画撮りながらやってるからずれると思ったから私はこれを準備してたわけです。そうだから写すというよりはさっきの型のこれをどこに合わせるかを分かるようにもう線引いてるのを準備したっていう感じですね。でこう合わせてあげる。ちょっと今ね集中しておりますのでお待ちくださいね。合わせるのに集中してます。これくらいかな。これぐらいかな。上の方がいいですかね。これぐらいで。でこれで一旦ここで位置を決めて、そしてマスキングテープで4箇所を留めていこうと思います。でこれでうっすら見えることによってなんとなくさっきの2枚の型紙を型を合わせる場所がね分かりやすいということです。はい、4箇所留めました。であとは下準備としまして、はい、これちょっともうちょっとお待ちください。別なね工作用紙を一番下に引いておきます。これこの下にね、ここの下にもうなんか入れたんですけど、なんか同系色で全然見えない感じですけどとにかく今別な厚紙を一番下にしてます。はい、これで準備 OK ですね。でここに重りを置くと、はいはい、準備 OK です。でここから実際に私は、この型でくるんくるんくるんってやっていこうと思います。で私やる順番これこの模様だからではなくて、だいたいどの模様を描くにおいてもいつもこのパターンでやってるんですけど、なのでここからは本とは関係ないです。はい、私がいつもこういう感じでやってますっていう話をしようと思います。そうそう、本だってこういうね工作用紙とかはやってないですから。はい、でやるときにざっくりな説明になるんですけれども、だいたいこうやってはいここから写しますってなったら、まずこの手前ですね、手前半分から下をひたすらこうやっていくんです。私この横ラインで、横ラインっていうか、今回はこう曲線だからね、でやっていく。である程度やり終わったらあとここの位置でできるところやるんですよ。こう手前と、あと今回はこちら側ですね。こちら側をやっていこうと思ってます。ちょっとあとやりながらやりますね。どっちの角度っていうのが。はい。今回ちょっと変則的にやっていこうと思うんで。で、それを手前とあとこちら側をある程度引きやすいところをやったら、
90度回転させるんですよ。90度回転させて、またこちら側とこちら側のねやりやすいとこやってみたいな、でまた90度回転させてって言ってこう一周するんですよ。一周すると大体埋まってるっていう一応私の計算になっています。はい。ではやっていこうかな。さあ、じゃあここから実際にやっていきますね。で今回はやっていくのは、まず大きい円で手前ですね、半分から下をこの向きでやれるとこやっていこうと思います。こう降りてくる感じかな。でその後に同じこのままの位置で今度このちっちゃい円のところをやっていきます。であとこの辺もやっていくんですけど、それはちょっとおいおいやっていきながらやりますか。ではちょっとねフレームアウトしちゃうかもしれないんですけど、ちょっとね下げますね。型ずれるとあれなので。でじゃあこの大きな円で合わせるところ、まずここからいこうかな。だからここになんとなくうっすら線があるから、このガイドライン線のここら辺に合わせるのねっていうのがこう分かりやすいわけですよ。この曲線が何にもないと、あれこれどこに合わせんだみたいなことをね本とにらめっこしながらやるから、今もうこれ私事前に準備してたから、はいここねピターンってね、なんとここだな。でなおかつここの十字がポイントなんですけど、ここの十字と私はこのガイドライン線のこの十字を合わせるっていうとこですね。だからこれをここの線を見て、そして次はここの十字とここの十字を合わせるっていうところで、まずこう引きますね。こんな感じかな。でここではい、まずグリーンとやります。はい、グリーンとやったらここがかけてますね。でこれ本当は多分こういう風にやるべきと思います。でも私なんかこれ円だったらしょうがない。円だったら私この時点でこう頑張ってこうやるんですけど、これ次こうでしょ。でこうでしょ。これがねあまり好きじゃないって角度的にここでこれは好きじゃないから、円だったらしょうがなくやるけど、この半円だけだと私ちょっとこれ後でやろうっていうふうに思って後にします。で次ここだからここね、ここに合わせて、でこの十字も合わせて、そしてここグリーン、こういう感じ。こことここの半円やった。そして同じような流れでここは途中になるんですけど、ここの途中までを上半分ね、ここグリーンってやって、こういう感じ。もともとのねうっすらの線と重なっちゃうので見えにくいと思うんですけど、今引いたとここういう感じ。これをここからこう下にかけて私やっていこうと思ってます。ちょっとずらしますか。こうね。はい。だからこの型紙でできるところのこっちの方がね書きやすいんですよ。だから次はどこかってなるとここでしょ。だから今度はここだ。まず大きいところ、大きい型の部分を下に降りてくる。こういう感じでね。それの繰り返しで手前まで降りてこようと思います。はい、この大きな円でこの辺りから半分からこう手前にかけてこの角度で引けるところを引いてきました。で次こっち行こうと思います。こっち
こっちでね弾けるところで、これって結局は同じなんですけど、ここのね、この下ってやりにくいから、まずここの上だけってなると、法則がねだんだん分かってくるんですよ。あ、ここの対になってるこことここね、こことここねみたいな、もうその繰り返しです。だからここの1個に対してちっちゃいの2個、ここの大きいのに対してちっちゃいの2個っていう感じです。で、なのでそれをひたすらここからはやっていこうと思います。で、その時に合わせるのは、今度は十字にはなってないんですけど、ここのガイドライン線と、あとこの半円のうっすら見えるところを目安に型紙を置いてあげて引いてあげると間違いはないですね。はい、できるところまでね、ここからやっていこうと思います。はい、この小さい円でこのこの角度でできるところを下までやりました。では次は今度やりやすいとこってどこかってなると、こっち側なんですよね。まあだいたい半分からこっち側やっていこうかなと思います。ここに私右利きだから、こうまあ大きい型からまたやっていくんですけど、こう型を置いて例えばですけどね、ここに型を置いたらこっち側はやりやすいんですよ。でもこっち側はやりにくいんですよね。で、さっきも言ったように、これ円になってたら私頑張ってやりますけど、これ半円なので、半円だったらとりあえずこっちだけやっていこうっていう作戦です。私の場合。じゃあ今度ね、右側できるところ順々にやっていきますね。はい、大きな円でこっち側のね右側をかけるところ、まあ大体半分からこっち側サイドをやりました。なので今度はこの小さい円に変えてやっていこうと思います。はい、では半円でできるところを一通り右側ですね、右側のこっち側をかけるところやってきました。でここまでいったら私はさっきも言ったようにこう90度回転させるんです。で90度回転させるから一番最初のところで下にねもう一番厚紙入れたんですけど、それを入れたのはその厚紙がこう動いてるだけなので、その上にこの工作用紙とさらしが乗っているっていう感じにしたかったので、裏で、重ねました、下にね。でここからはもうあとは同じです。ひたすら同じことをやる。同じように、はい、半分から手前とあとこっちの半分ね、書きやすいところをひたすらやっていこうと思います。そうですね。このまま大きな型の方でできるところ、こっちもやっちゃいますね。いちいち変えるのも混乱しちゃうから、とにかく大きな円のところで引けるところをひたすら引くっていう作戦にしようかなと思います。ここまででいいか。さあ、
ではここからは小さい方に変えていきますね。小さい方に変えて、残りの部分を円を描いていこうと思います。はい、引けるところ引いていきました。回転していきますね。はい。これでね、半分はやったことになります。では、残り半分をやっていこうと思います。はい、大きな方のね、型が終わりましたので、小さい型の方で引いていこうと思います。はい、だいぶゴールは近いぞと思います。残りの部分をまず大きな型紙の方で引いていきます。さあ、できたんではないかな。これで終わったのではないでしょうか。これで、はい、こうぐるっと回すことによって一周終わりました。いいんじゃないかな。いやー、できた。では、この工作用紙を外していこうと思います。さあ、どんな感じでしょうか。はい。こんな感じでございます。大丈夫かな。なんだか合ってるんだかなんだかいいのかな。これでいいのかな。多分いいんだと思います。いやー、なかなか模様描くのもこのカメラをね、頭入んないようにとか気にしながら、いや多分入ってないと思うんですけど、入ってたらごめんなさい。大丈夫だと思うんですけれども、いやー、なんとか描くことができました。もう今日はこれでいっぱいいっぱいでございます、私は。でも、はい、無事にこういう風にね、かけて形にできたので良かったなと思います。なので今日はまずは半丸つなぎの模様を、下準備済みのさらしに模様をね、ひたすら描くところまで一通り見ていただきました。まあ一通りというか、ちょっとね準備はね先にしていたんですけれども、この円を描くところは一通り見ていただきました。だいたいこういう順番で私やってます。半分から手前をできるとこやってって、90度ずつ変えてって、まあ90度角度変えて、はいまたやって、はいまた変えてやってみたいな。それで一周すると終わってるっていう。
こういうことでやる私、だんだんなんかこういう形になってったんですけれども、ある程度こう順番を決めてやっていくことによってできるだけ書き抜けをなくすようにする。はい、ここからこうはいで順番に降りてきますよみたいな感じでねやっていくことによって、であとはこれどっから手つけていったらいいんだみたいな迷っちゃうんですよね。このなんだろうな、こう線がね永遠にではないけどもこうつながってるっていう感じになると、いやどっから書いてどういう風にいったらいいんだみたいなの迷っちゃったりするから、だから私はもうとにかく半分から手前をひたすらやるっていう風にすることによってそんなに迷わずに、大体この辺からやっていこうと、この辺からこういう風にやって、はい次下の段こうやって、はい下の段こうやってみたいな感じでこう進めやすいんですよね。あくまで私の場合はですけど、それによってこういう風に、模様に描くことができましたので、今日はここまでにしようと思います。次回は実際にまず糸を決めて、そして多分2色にするんじゃないかなと思います。糸を決めて、そして外枠くらいはやった状態にしてね、曲線の部分からやり始めますかね。そのあたりはちょっとおいおい考えようかなというふうに思っています。はい、ということで本日の動画は以上となります。もしよろしければチャンネル登録や高評価をしていただきますと、このように動画にする励みになりますのでよろしくお願いいたします。最後まで見ていただきありがとうございました。